登録の決定から一夜明けた昨日、本当に率直に嬉しいという気持ちとほっとしたという気持ちがこう一緒になったような状況で、NST のカメラにこう話した花角知事。2018年に知事に就任してから、国へのロビー活動やパリでの PR 活動など、佐渡金山の世界遺産登録に向け、精力的に動いてきました。この6年を振り返り、うまくいったこともあれば、思いがけないことにもぶつかり遭遇しましたし、でもそんなことがあっても、関係者の熱意が通じたのか、それをリカバーして前へ進んできたと。紆余曲折を経てようやく実現した世界遺産の登録。しかし花角知事は、世界遺産に登録された後が重要だと強調します。次の世代に引き継いでいくということが世界遺産になった責務でありますので、しっかり保存をし、例えば景観を壊すようなものについて、慎重にこう排除していかなきゃいけないと思いますし、今後インバウンドも含めた観光客の増加が予想される中、波及効果を県全体に広げることができるかも大きな課題です。人が来るっていうことは当然地域が活性化しますよね。2度3度佐渡や新潟に足を運んでもらえるような、でそのことで結果として地域が本当に活性化する、そういう環境を目指していきたいなと思いますね。